1週間は確か1件とかって気がしますね。7日間で7日間で。アジアさんのプルデンシャル時代について質問です。はい。1日で獲得した最大の契約数、1日のスケジュールの中で最も多いアポ数をそれぞれ教えてください。また1日に何件もアポがある中でどうしても休まざるを得ない冠婚葬祭や体調不良等はどのように対応していましたか。お客様への断り方など、まあ、アポの断り方ってことですか、ね、1日で獲得した最大の契約覚えてないですね。ご記憶の範囲外ということです。1週間は確か44件とかって気がしますね。7日間で7日間で。1日単位は覚えてないですね。1日単位は多分1、3、4、5、6件。1日8件ぐらいじゃないですか、契約最大は。はい、アポもじゃあもうちょっとあったかな。アポイントの最大は 1回2時間ぐらいですか。アポイント1回ですか。いや、まちまち30分もあれば、1時間もあれば、2時間もあれば、うん、まあ、保険は特に商談時間長いんで、うん、アポイントの数だけで言ったら最大で、まあ、10個ぐらいじゃないですか、うん、あんまりアポイントの1日にどんだけアポイントが入ったみたいなのは全然カウントしてないですね。ちなみに全部1週間で何件入ってたかっていう感じですね、うん、契約は、はい、で、大事なのは契約件数であって、うん、アポイントの数じゃないじゃないですか、うん、でもちろんアポイントの数っていうのはカウントするとかじゃなくてもう入れれるだけ入れるっていう、うん、そういう感覚ですよ、うん、なるほど。そんな何件もアポイントがある中で、この冠婚葬祭とか体調不良はお客さんにどう断ってたんですか。いけないですみたいな話ですか。いや、断ることないですよね。だって自分が決めたんだからっていう。じゃあ体調悪くても行く。はい。自分が巨人の4番だったら体調悪いで試合休みます。まあ、悪い具合にもよるんじゃないですか。ですよね、うん、その悪さ加減にもよりますよ。じゃあ39度のやつ、いや、出れるなら出ますよね。ですよね、うん、っていう感覚です。あー、骨折して出れねえとかだったら別だけど、それはもう怪我、でもビジネスはフィジカル関係ないんで、骨折だったらいけますよ。まあまあまあ、そうね、ぐらいの感じじゃないですか。うーん、で巨人の4番だったら冠婚葬祭で試合休まないですよね。休まないねっていうことです。だから自分が何だと思って仕事してるのかすごく大事ですよ。巨人の4番だと思って自分が仕事してる人なのか、うん、なんか世界に必要ないものとしてなんか仕事してるとかで、うん、なんかそのスタンスが変わるというか、そう、自分が大統領だったら会議休まないですよね、うん、みたいな話です。